はい、こんにちは。名前、稲葉と言います。大阪の聴覚支援学校で教えてます。私自身、耳が聞こえません。手話と声、一緒に見てお話しします。よろしくお願いします。今回はですね、パワーポイント。パワーポイントは、遊んで使う、そういうテーマです。遊び？仕事のためではない。教えるためではない。もちろんそれはありますけども、遊ぶのが大事だと思います。遊んでごちゃごちゃ触ってるうちに、パワーポイントは、なるほど、こういうものかって分かってきます。だごっちゃごちゃ、例えば、パワーポの設定をいじりまくる。それで、パワーポイントは壊れるいうことでもないので、いっぱい触りまくってください。では、始めますね。今回は、はい。では、始めます。タイトルは先ほど言いましたように、パワーポイントは遊んだら上達する。どんどんパワーポイントで遊んでください。数値を入れたり、ごちゃごちゃ触りまくったり、パワーポそのものが壊れることはありませんので。はい。今から作ってみるのは、虹色に変わる蛇。レインボースネークというものを作ってみよう思います。はい。これですね、見てくださいね。綺麗に色が変わりながら、上に行って、下に行って、上に行って、下に行く、繰り返します。これですね、編集画面に行きます。はい。見ていただいたようには、青い円が1個あるだけです。で、どんなアニメーションになってるか言いましょうと、見てみますね。今回は少しツールバーが見やすいようにと、ちょっと大きく言ってます。はい、アニメーション、ウィンドウ。はい。見てみると、青と黄色の二つあります。二つあるというか、それだけ。青い方を見てみますね。はい。効果のオプション。はい。フリー。ここは特に設定なし。でも、大事な設定が一つあります。先ほどの動きのためには、ここのチェック。オートリバースにチェックが入ってる必要があります。試してみますね。もしもチェックがない場合、はい。チェック外しました。で、OK。スライドショーで確認してみます。どうでしょうか。こんな動きになって、こうなりません。こういう繰り返しになるためには、オートリバースが必要です。はい、かけて、オートリバースをもう一度。はい、チェック。はい、確認。ですね。これで OK。はい、次は、次に、いろいろ、ここですね、今、ここ、遊ぶ、パワーポイントで遊ぶというと、いろいろありますけども、ま、楽しいのは時間です。時間をデタラメに変えたり、遅らせたり、早めたりします。で、設定はここ。経力時間というのは、それが
動作する時間です。で、遅延っていうのは何かもう遅らせてアニメーションを出すタイミングを遅らせることができます。で、見てみますね。ここで。これで普通ですね。はい。今は何も特に入ってません。遅延の方は見てください。ここにタイムを入れるわけですけどね。ここを押していくと、25ごとに上がっていきますね。ほんでね、ここで大事なことですけど、25ごとかで勘違いってしまいます。もっと細かいのは自分で入力。例えば、1の77。こんな細かい入力ができます。はい。で、ここはまた例に戻りましてね。はい。はい。で、ここで注意することあります。もう一度言ってみますね。はい。これですね。これ1秒です。1秒。1秒遅れる。で、問題は、ここの1秒のコンマ以下のここ。ここの理解が必要です。学校でも生徒たちに教えたときに質問がありました。ここやって、はい。なんで75いう数になるのかと。60になって1秒に上がるのではないかと。そういう質問。あ、大事です。言いましたね。これ、ここですけどね。これが1秒で、ここの数字はですね、1秒以下の時間です。で、1秒以下の時間はね、同じ秒で喋りますから、はい。1秒未満の入力は100です。100でやります。なるほど、そういう素朴な疑問はいいと思います。1時間は60分。で、1分は60秒。やっぱり時間の基本は60で考えますね。だったら、秒以下も60じゃないのかいう考え方。それはですね、単位が違ってるときは60に変えていいけど、同じ秒で表現するんですから、60で表現したらおかしいです。だから、ここの場合ですね。10、20、30、40、50、60、70、80、90の100になります。ここの理解が大事です。はい。ここですね。これ、先ほどの青い円を16個並べてます。もう、アニメーションウィンドウが出てますから、どんな動きかいうのは想像できます。いやー、スライドショー。はい。16個同時になりますね。これじゃ蛇になってませんね。どうするのか。ここで、それぞれの円の時間をずらすことをやってみます。ここですね。はい。黄色は触りません。青だけ。あ、はい。青、
黄色はもうチカチカする動きだからもう置いといて、青、動き出す速さを調整します。調整言うても難しくなくて、やってみますね。ここに、遅延。10と入力しました。次は、20。次60です。このように自分で入力していきます。7は、70。8は、80。90です。次の10個目。10個目の、これはですね、ここ、左から10個目は、ここを1にしますね。ここ、1の0、0、100と考えますね。11は、120、もう少しです。130。最後、終わりました。青は見てみると、かすかですけど、こうなってますね。10ずつ遅れる設定になってます。黄色はもう同じ。では、スライドショーで動き見てみますね。はい、押します。もしもおかしかったら数値が間違ってることでまた変えていきますけども。まあ。もっと細かい設定するともっと綺麗かも。はい。こんな感じです。これやってるうちに遊びめった蛇を作って、で、もっとごちゃごちゃ触っていったら、パワーポイントの遅延させるという意味がわかります。はい。はい、ではここでもう一度。はい。いかがだったでしょうか。今回は、パワーポイントを真面目に使うだけでなく、遊んでみようという内容でした。やっぱり何事も遊ぶのは大事を思います。遊んでたら楽しくなる。そしてスキルも身についていくと思います。ぜひ、パワーポイントで遊んでください。はい。これで終わります。ありがとうございました。